衆議院議員です。どうもよろしくお願いします。心一枚の皆さん、おはようございます。おはようございます。今、もうおはようじゃないよね。私もおはようって言い始めてからこんにちはだな。これなんでおはようと言っちゃったか。実はですね、今日は朝一番に夜中の1時15分に宿泊先を出発して、この長野県の農業の先進地でもある川上村に行きまして、川上村でレタスの収穫作業を見てきたんです。皆さん知ってますか？私たちが当たり前の毎日食べているレタス、なんと夜の12時から朝の5時6時に収穫がされてるんです。つまり知ってますか？さすが長野県。私はもともと高校球児で野球が大好きで、野球でナイターってのがあるけど、農業でナイターがあるのは知らなかったですよ。だけどそういった時間に頑張ってレタス、白菜やってくれてる方がいるから、私たちはこの食の魅力を味わっているんだが、本当に長野県の皆さんには全国のレタス、白菜を食べている人は感謝しなきゃいけない。あなたまでそう思って朝が早かったもんだから、まだ私の頭はおはようが続いている。まあそんな元気をもらいながら今日一日まで頑張りますけど、あそこも見てください。お二人から手をよく振っていただいて、郷土料理のお店ですね。小物なる古城のほとり、島崎藤村さんの愉快の地ならではじゃないですか。私は今日実はこの会場に来る前にパッと時間が空いたから開口に行ってきました。私初めて開口へ行って、あの小諸城址を本丸跡まで行きました。今本丸跡には皆さんご存知の開口神社が建ってます。私はあの石垣をずっと脇で見ながら歩いてきて、聞いてみるか、今までいろんな石垣を見たけど、一個一個の石があんなに大きい立派な石垣を間近で見ながら、これは熊本城が地震で石垣が崩れてもう一度積むのが大変だってことが、改めてこのお城の石垣を見たってよくわかるし、あの石垣も登り始めのところは復元です。この復元したことも小諸の皆さん本当にすごいことをやったんだなと思いました。どうかこれからもこの地元の誇り小諸城址開口へ皆さんの力で守っていってください。そして私は今日最後本丸の跡地まで行きましたけど、私と若林健太さんはこれから日本の農業の本丸をしっかりと改革すべく、衆議院で私が農林部会長をやって、参議院で若林健太さんが今農林水産委員長として農林水産の仕事をしていること、この衆議院参議院のタッグで TPP がやってくる中で、それを乗り越えられるような対策を打ち、そして TPP が来ようと来まいと、その前からもともとあった農業が抱える課題、それをしっかりと中長期を見据えて課題解決をすべく、若林健太さん参議院から、私は衆議院からタッグを組んで一緒に変えていきたいから、何としても今回の参議院選挙で全国の中での大注目をされているこの長野県で若林健太さんも一票差でいいから勝たせていただきたい、そういうお願いを申し上げて私も参りました。お城の話をした後は、次は小諸といえば、私は二郎は二郎でも進次郎だよ。
小諸の次郎といえば車虎次郎そう、男はつらいよの虎さんのロケ地サラダ記念日という、そういった俵万智さんの作品がありました。それにちなんで、今から約30年前にこの小諸舞台にして男はつらいよの映画のロケが行われました。私は寅さん大好きDVD 映画今でも時々見るべ、さっき小諸城の懐古園でお土産屋さんの前通ったポスターが貼ってあって、今でも小諸市では毎月男はつらいよの上映会が開催される。そういう寅さんが愛されているし、寅さんも愛したし、そこで私は寅さんの名台詞を思い出しました。こういう言葉です。それを言っちゃおしまいよ今回若林さんの相手方野党の皆さんはこういうことを言っている。とにかく安倍さんのことが嫌なんだとにかく安倍さんが嫌なんだ。そうじゃないんだけどねそうじゃないんだけど、とにかく野党はそう言ってる。それでじゃあ、ああそうですか、それぞれ皆さんどういうこと考えてるんですか聞いてみると、こういうことなんだ。 TPP については共産党大反対、ある意味一貫してますよ。ずっと反対だ。確かな野党ですよそして一緒に共産党とやろうと言ってる民進党、なんと言ってるか、今回の TPP には反対私は聞きたい、次回っていつなんですか今回の TPP に反対、それを言っちゃおしまいよ憲法改正についても共産党反対、一貫してますよ。確かな野党ですよ民進党なんて安倍政権のやる憲法改正には反対ってことは、安倍さんが総理じゃなくなったら憲法改正はいいんですか。それを言っちゃおしまいですそして民進党共産党、とにかく安倍さんを倒したいから一緒にやります。そして仮にそれが成功して当選したら、当選した方は共産党の議員なんですか民進党の議員なんですか、わからないって言うんですよ。それを言っちゃおしまいよそして野党のみんなが与党を上回る議席を取って政権交代して政府を作るとき、共産党は民進党のみんなとも一緒に国民連合政府っていうのを作って一緒にやりたいって言ってる。民進党の岡田さんはそれは考えてないそれを言っちゃおしまいよもしも車虎次郎さん、虎さんが元気だったらおそらくもう一作このネタで映画ができたでしょ今の聞いても分かったと思います。与党にいれば責められることはいっぱいある、そして全ての責任は与党にある。だから私たちはやってきた成果も十分できていない道半ばなところも認めなきゃいけない。だけどそれを責めてる側はとにかくそれを責めて、とにかくそれを反対をして、その後のことは私たちは知りません。こんなことでいいんですか。私は民主党は与党の時代にそれを学んで今があると思いますよ。当時国民新党社民党と一緒になってやってきたけど、
考え方の少し違う人たちとやった結果うまくいかなくなったことを考えれば、学んだはずなのに民主党というのは名前が変わって民進党になって新しい考え方を思いついたんですね。すごいですよ。与党時代少し考え方が違うところとやったからうまくいかないんだ。今度は全然考え方が違うところでやればいいんですけど、そう思ったんでしょうね。この新しい発想すごいですね。私はこんな考えは到底思いつかない。だから自民党は組めるところは組む、だけど組まないところは組まない。ちゃんと考え方をはっきりして、これから国づくりでやるべきところはしっかりやる。そして今回新しく18歳19歳の皆さんが選挙に入っていく中で、私たちはなぜ20歳から18歳に年齢を引き下げたのかというその意味を伝えていきたい。それは私たちはこれから日本が人口が減って、だけど高齢化は進んで、少しでも若い人たちの声を反映する仕組みを作らなければいけないという、そんな思いから年齢を引き下げたわけです。だから今回の選挙で私たちが若い人たちに伝えたいのは、投票に行ってくれ、投票に行ってくれということではなくて、むしろなぜ私たちは年齢を引き下げるという決断をしたのかという、年齢を引き下げたその意味をしっかりと伝えていくことに私は意味があるから。だからどうか皆さん、周りの18歳19歳の皆さんに投票に行けというんじゃなくて、なんで今回政治は年齢を引き下げたのか、若い人たちの声を少しでも反映したいからなんだ、その思いを伝えて、その結果投票に行くか行かないか最後は個人の判断です。私たちはその結果一人でも多くの方が投票に行ってくれるように、その結果一人でも多くの方が若林健太という名前を書いてくれるように、今日から投票できるようになったこの期日前投票もしっかりと皆さんと一緒に輪を広げて、4月10日までこの選挙戦を戦い抜きたいと思いますので、どうか皆さん、若林健太さんもこの選挙長野県から押し上げていただきますようお願いを申し上げまして、私からの応援に変えさせていただきます。こんばんは皆さん、最後までのご清聴本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。